今日はスズキのニューモデル V ストローム 250SX に試乗しています。発表試乗会で収録したショートレビューについてはすでにお届けしていますが、このモデルについては注目されているということもあり、改めて時間をとってゆっくりと試乗してみようということになりました。今日もここに至るまでに市街地や高速道路をそれなりの距離走ってきましたが、その中でも新たな発見、気づきがありました。それについてはおいおいコメントするとして、今回の試乗レビューもいつも通りこれから峠道を走ってこのモデルの基本的な乗り味を確認し、時間があればフラットダートを走り、帰りの高速道路ではこのモデルの高速巡航性能やエンジンを回した時のフィーリング、装備品、そして良かった点、ちょっと気になった点などのまとめをコメントしていきたいと思います。ですので今回の試乗レビューも前編後編の2本の動画になると思います。その2本を見ていただくことによってこのモデルについてはおおむね理解してもらえると思うので、ぜひご覧ください。それではいつもの峠道を走ってみたいと思います。まずは恒例となっていますが、少しエンジンに意地悪をしてみたいと思います。今私はそれでももう結構高めのギアでしたね。5速でゆっくりと流しているのですが、あえて6速トップギアに入れて速度を落としていきます。今だいたい35キロ近辺、この辺りになると少しカタカタするかなという感じですが、エンジンの負荷の高い領域、回転数が低く高めのギアに入っている時もこのエンジンはかなり粘る方だと思います。もう一回やってみますが、はい、今35キロ。でもそれほどもう限界だなというほどカタカタするわけではないので、頑張ればもっと低い速度までいけそうですね。でここは上りの斜度がきつくなっているので少しカタカタしていますが、この状態からスロットルを開け足していけばごくごく普通の走行状態に持ち込めたということで、おそらくこのエンジンは基本的にはオンロードバイクを基準に作られたものだと私は想像していますが、こういった小型ではありますけれどもアドベンチャーモデルに搭載したとしても十分にこのエンジンはその役目を果たしてくれているといった感じです。それではせっかくの峠道なので少しエンジンを回していきたいと思います。今これ4速ですね。もう4速に入れていればこれぐらいの峠道であればシフトチェンジの必要性をあまり感じないというぐらいこのエンジンは守備範囲が広いですね。試乗会の時のショートレビューでもコメントしましたが、このエンジンは基本的にはレスポンスがとてもいいので、シフトチェンジ、特にシフトダウンの時もスパスパッと決まる感じで気持ちがいいです。今エンジンの回転数は6000回転から7000回転といったあたりですが、音も音量自体はそれほど大きくはありませんが、なかなか爽やかな排気音という感じでこれもいいと思います。あえて2速に入れてみます。短気筒の割には音は連続的で、いかにもスポーティーなシングルという感じで音質もいいと思います。こ
この市場インフレの冒頭で私は試乗会の時には気づかなかったことに気づいたと言いましたが、それは何かというと、このエンジンはこうして回している時も、そしてエンジンの回転数が低い時もそうなんですが、ノイズが少ないんですよね。ノイズが少ないというか、雑味が少ないというか。で、このコメントをしていて思い出したのですが、このフィーリングというのはスズキの V ストローム800とか、あと GSX-8S に搭載されている新開発のスズキの 800cc の並列2気筒エンジンにとても似ているんですよね。試乗会の時は土地勘のないところを走っていたということもあり、なかなかこうエンジンもそれほど思い切りは回せなかったんですが、こうしてエンジンを回せる状況になるとそれがよくわかります。この 250cc の油冷シングルエンジンとスズキの並列2気筒エンジンとのテイストが似ているというと、にわかには信じてもらえないかもしれませんが、おそらく2台を試乗してもらう機会があれば、なるほどなと思ってくれる方もそれなりに人数はいるのではないかと思います。こうして走っていても、やはりそのエンジンの余計なノイズ、例えば微振動であったりとか、そういったものが少ないので、このエンジンもスズキの 800cc の並列2気筒エンジンと同じく路面の状況がとてもよくわかる。近年のスズキはエンジンの振動に関してはとてもうまく処理されていて、私はそこがすごいなと思っているんですが、そういったテイストがこのモデルにももし現れているのだとしたら、もしかしたらスズキはエンジンの振動の処理の仕方について何か新しいことに気がついたというか、そういったことがあるのかもしれないなとも思っています。とにかくそれぐらいこのエンジンは全域にわたってノイズが少ない。時としてそういったエンジンのノイズ、振動などはそのエンジンのテイスト、味として捉えられることもありますが、こうして雑味が少ないエンジンに乗ってみると、やはり私はこういったエンジンの方が走っていて気持ちがいいなと思います。そしてここはもう本格的な上り坂が始まってしばらく経っているので、だらだらとそれなりの斜度で坂道が続いていますけれども、エンジンの方は余裕です。今エンジンの回転数としてはちょうど6000回転あたりなのですが、これぐらい回っていればこれぐらいの峠道はもうぐいぐい登るといった感じ。そしてシフトチェンジせずともこのように開け出していけば高回転域までものすごく気持ちよくストレスなく吹き上がるという感じ。ジクサーの250、そして SF に試乗した時はここまでとは思っていなかったのですが、もしかしたらこのスズキの 250cc の油冷シングルエンジンは名機と言っていいかもしれないです。短気筒なのでそれなりにエンジンが回っているゴロゴロとした感触というのは、特にハンドルバーあたりから、そしてかかとのあたりからは伝わってくるんですが、それが常に一定レベルに抑えられていて振動が増えるということはありません。またエンジンの性能とは直接関係ありませんが、このエンジンはヘッド周りも非常にコンパクトに設計されていて、見た目はそのエンジンのヘッド周りは人間の拳ぐらいしかないので、黒のベタ塗りでもいいと思うんですが、ブロンズの差し色が入っていたりとか、そういったですね、このエンジンが安っぽく見えないようにかなり気を使っているというところもこのエンジンの良い部分だと思います。もう見るからに路面温度は低そうなのですが、こうしてシフトチェンジ、シフトダウンしても先ほど言った通りレスポンスがいいので、むやみにタイヤを滑らすような雰囲気もありません。気持ちよく回していたら今2速でしたね。排気量もそこそこですし、こういった路面温度の低そうな状況で2速に入れてエンジンを回していても、エンジンがスムーズであるがゆえにタイヤへの負担も少ないといった感じで、これが走行中の安心感につながっていると思います。
通常短気筒エンジンというとドッドッとこう蹴る感覚がライダーの安心感につながるものですが、このエンジンはむしろ逆で、このスムーズさゆえにタイヤに無駄な負担をかけていないという感じがあり、そこも良いところだと思います。先ほどの日陰などもまだちょっとシーズン的には早いですが、もしかしたら路面が少し凍結気味かもと硬くなりそうなシーンではあったわけですけれども、そういったエンジンのキャラクターがあるので肩の力も抜けて本当に楽に走れます。ここもそうですね。ちょっと路面が嫌な光り方をしていますけれども、もうそういう季節がやってきましたね。あとこういった回り込んだコーナーをいくつか連続してクリアするようなシーンでも、やはりこのスロットルの操作に対してエンジンがかなり敏感にというかきめ細かく反応してくれるんで、それもこのモデルの運転のしやすさにつながっていると思います。はい、それでは U ターンしてみます。先ほどコメントした通り、エンジンが扱いやすい上に、クラッチレバーも確かアシスト&スリッパークラッチなどは入っていなかったと思うのですが、クラッチレバーも軽いので、先ほどのような U ターンも難なく決めることができました。またこのモデルはフロント19インチのタイヤを採用していて、そして確かスイングアームもベースモデルからすると確か7センチぐらいでしたかね、延長されていたかと思うのですが、路肩のラインを割り込まずに U ターンすることができました。車体の軽さもああいった小技の決めやすさにつながっていると思います。そして先ほどコメントしましたが、このモデルはフロントの19インチタイヤがもたらす安定性が相当優れているといった印象で、先ほどのような結構深いコーナーが2つつながった S 字のような場所でも車体を倒し込んでいくのが全く怖くありません。発表試乗会の時も私はこういったモデルであればフロント21インチが好みだけどとコメントをしましたが、やはりこういったオンロードの走行を軸に考えてみると、現代的な走行環境においてはやはりこのフロント19インチというのはアドベンチャーモデルの最適解なのかもしれません。こういったフロント周りの安定性に優れたモデルに乗ると、駆動輪がリアではなくフロントタイヤがまるで駆動しているかのような、それによってこう車体をフロントから引っ張っているような、そういった錯覚に陥ることがあって、このモデルもそれぐらいフロント周りの安定感は優れているということだと思います。こういったところも試乗会の時もコメントしましたが、まるでレールの上を走っているような、そういった安心感に満ち溢れています。今道路の端のあえてギャップの多いところを走っていますが、こういったギャップの処理の仕方もこのモデルはおおむねよくできているのではないかと思います。ダートを走るときは前後ともにもう少しサスペンションが動いてくれればと思うのは偽らざる感想ですけれども、オンロードの走行においてはこの前後の足回りはとてもよくまとまっていると思います。フロントも無駄に動かずシャキッとした感じですし、リアは確かスイングアームが先ほども言った通り延長されていたはずですが、それによってですね、ショックアブソーバーがかなり楽をできている、快適性が高いのにシャキッとした乗り味になっていて、これもなかなか良い部分だと思います。また一度このようにコーナリングの安定状態に入ってしまえば、フロント19インチとは言っても結構よく曲がってくれます。安心感は高いのに十分曲がってくれるということは、免許取り立ての方やリターンライダーの方にとってもこのハンドリングというのは頼もしくもあり、扱いやすくもあり、とてもうまくまとまっているのではないでしょうか。このように車体を倒していくときにフロント周りに適切な感じの粘りというか抵抗感があって、それがまた倒していくときの信頼感というか、フロントタイヤの接地感というか安心感につながっているという印象です。前後のタイヤに関してはそれほどしなやかなタイプではないと思うのですが、
こうして改めて走ってみると、先ほど言った前後足回りの設定などもあり、それなりに接地感も高く感じられて、このタイヤはなかなかいいと思います。こうした温度の低い環境でのタイヤのグリップ感にも不安がなく、これは発表試乗会の時もコメントしたと思いますが、このタイヤなかなかいいと思います。フロントブレーキは私の印象としてはかなり穏やか。もう一度やってみますが、この右手のレバーに少し力を込めても、制動力の立ち上がり自体はあくまでもソフト。少なくともガツンと効くタイプではないですね。また先ほども言ったフロント周り、サスペンションの設定があるので、このように強めにブレーキングしてもフロントがそれほど大きく沈むということはないようです。今度リアはどうでしょうか。利き味としてもフロントと似ていると思います。もちろん実用的な制動力はありますが、リアも制動力の立ち上がり自体はとても穏やかで、強めにいきなり踏んだとしてもそう簡単にはロックに至らない。例えばフラットダートに持ち込んだ時のことなども考えると、これぐらいの利き味の方が使いやすいと思います。前後のブレーキ併用すればこんな感じでかなり強めの制動力も期待できるので、穏やかとは言っても使いやすく、十分な制動力もあるブレーキだと思います。さっきもコメントしましたが、今日相当強い風が吹いているのですが、やはりこういったシーンにおいても先ほど言ったフロント周りの絶大な安心感があるので、このモデルはこうして強風の中走っていたとしても景色を眺めるぐらいの余裕もあり、こういった点では 250cc のアドベンチャーモデルらしからぬというか、安定感があって、そして先ほどもコメントした通り、コーナリングのその倒し込みの時のちょっとした好ましい抵抗感というか粘りというか、そういうものもあって、勝敗気量車に乗っているという感じもしなくて、それがこのモデルの走っている時の満足感にもつながっているような気がします。ということで、まずはスズキの V ストローム 250SX でいつもの峠道を走ってみました。それでは今回試乗したスズキ V ストローム 250SX の外観、主なスペック、装備などを確認していきましょう。全長は 2180mm、全幅は 880mm、全高は 1355mm、ホイールベースは 1440mm、最低地上高は 205mm、シート高は 835mm、装備重量は 164kg、タイヤサイズはフロントが100/9019インチ、リアが140/7017インチ、装着しているタイヤはマキシス製で、これは日本仕様のために特別に選定されたものです。エンジン形式はユレ4ストローク4バルブ SOHC 単気筒、ボアストロークは 76mm×54.9mm で、総排気量は 249cc、圧縮比は 10.7 で、最高出力は26馬力9300回転、最大トルクは22ニュートンメーター7300回転となっています。トランスミッションは常時噛み合い式の6段リターンです。フレーム形式はエンジンを車体の強度メンバーとして活用するダイヤモンドタイプ、キャスター角は27度、トレール量は 97mm です。フロントサスペンションは 120mm のストロークを持つ整列タイプのテレスコピックフロントフォーク、リアサスペンションは7段階のプリロード調節が可能なショックアブソーバーとスイングアームの組み合わせ。フロントブレーキはバイブレ製片押しタイプ2ポットキャリパーを持つシングルディスクブレーキ。リアも同じくバイブレ製片押しタイプ1ポットキャリパーを持つシングルディスクブレーキとなっています。前後 ABS は標準装備です。ハンドル周りのデザインはご覧の通りとなっています。
ハンドルバーはテーパー形状ではない通常タイプでやや幅広、ゆったりとしたライディングポジションを実現しています。メーターパネルは反転タイプのフル液晶ディスプレイ。向かって左側には USB タイプの電源ソケットを装備しています。ウィンドスクリーンはこのクラスとしては大型で、上下方向のウィンドプロテクション効果に優れています。左右スイッチボックスはオーソドックスな形状ながら、スターターボタンにはスズキ EG スタートシステムを装備。スリムな燃料タンクの容量は12リットル。シート形状はご覧の通りで、豪華な前後分割式を採用しています。強固な金属製のリアキャリア、ナックルガード、スチール製のアンダーガードは標準装備。左右のステップには快適性を向上させるためのラバーが装着されています。ウインカーを除くすべての灯火器類には LED を採用しています。